はい、どうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日なんですが、皆さんの覇王の側近というこのスキルはご存知でしょうか。私キャラクター評価のところで覇王の側近ネタスキルオツって言ったんですよ。嘘でしたこれね、ワンチャンあります、このスキル。これなんでか説明しましょう。デュエル開始時に自分のエクストラデッキにスカルビショップ1枚を追加するっていうクソどうでもいいことは置いといて、自分のライフポイントが1000減るごとにドローフェーズ時に通常のドローを行う代わりにランダムでなんかこの辺の6種類のモンスターたちどれか引けるよっていうスキルなんですけど、これよく読んだら全部入れろ、デッキに全部入れろって書いてないんですよ。ってことはですよ、つまり強いモンスター、例えばカオスソーサラー、こんなのだったら一番強いと思ってるんだけど、カオスソーサラー1枚だけ入れといたら確定ドローできるんですよ。これちょっと強いでしょまあ、側近1枚しか入ってないっていうデッキなんですけど、今日ね、そういうデッキです、今日は。なんでもいいね、ギミックは結構なんでもよくて、まあ、カオスソーサラーが相性がいいデッキだったらなんでもいい。最初はエレメントセイバーとかでやってたんですよ。例えばね、これまあ正直なんでもよくて、スキル自体はこれね、ワンチャン強そうだなってちょっと思ったのがこれとかね、これとかもなんか結構相性いいと思ってて、覇王の側近でカオスソーサラー引いてこれるし、光闇がエレメントセイバーって揃うんで、まあ結構いいかなと思ったんだけど、これはレビオニアが強すぎたっていうね、いろいろやった結果なんかこれに落ち着いたっていう感じですね。ギミックは本当ライト聖眼ですね圧倒的最強ライトロード聖眼デッキのギミックにこの覇王の側近っていうこのスキルを採用して、でカオス操作を引きたい時に引いてくるみたいな、そういう感じのデッキにしてきました。どっちかっていうと救う系のスキルだと思うんだけど、このスキル意外と強いのよ、意外とまあそれはね、ちょっと対戦で、ご覧いただければと思うんで、早速やっていきましょう。まあ、側近1枚しか入ってないから墓地落ちたら終わりなんで、それが嫌な方はこれ2枚入れてください。必ずカオス操作ら、俺も2枚入れた時はあったけど、いらなくねってなって1枚になっちゃったんだけど、まあ、早速ね、この覇王の側近っていう謎スキル意外と強かったんで救ってきたと思います。デュエル、さあお相手の方カリバーさんですね、よろしくお願いします。カリバーはね、あんまり効かないんでね、大丈夫だと思います。あ、やべ、クソ事故ったけど取り切らなされるから大丈夫だ鬼ほど事故ることあります、この時期側近ちなみにまず1枚、まあ今2枚なんですけど、ちょっと1枚とか2枚としか入ってないんで、ちなみにはい、カリバーいいでしょう。ハーピーはそんなにね苦手ではないと思うんだけど、事故んなければ魔法トラップ全然ねえし、まあ、カリバーは腐るし。さあパフィーマン効果、パフォーミングしていく。SC は別にどうでもいいんだが、とりあえずトリキライナーが無限の肉液になるんで、まあ多分とりあえずね死にはしねえわ、そんな簡単には。はい、さあチェーンが出たぞチェーンバレるんだよこれうわやべえ、あいつトリキライナー持ってるってなるよね。はい、万華鏡華麗なる分身はいいですこんなところでオフにしてもう遅いっていうね、もうバレてっからよ。なんだあいつ、なんかチェーンあるぞ、なんか持ってやから取り替えなってなるよね。だってチェーンおかしいもん、一人だけ。はい、どうやって殴ってくんだろう。まあでも2900なっちゃってるんで、まあ、1600から殴られてて、それで出すしかないな。機動要塞トリキライナーを特殊召喚、相手が3体以上のモンスターの召喚、反転召喚、特殊召喚に成功した段にこのモンスターは手だから特殊召喚できる。ちなみにこのモンスターは何の効果も受けない、なんて強いんだ。2800の肉液、清流時代はこのカードがめちゃくちゃ活躍したと言われている。工藤さんっていう天才が使って、おお、それは先生だろう、天才が使ったことによって、このトリキライナーはトリキライナー工藤という名前がついた。トリキライナーっていうか、まあ、工藤さんがトリキライナー工藤っていう名前がついたらしい。まあ俺はその現役ではなかったから、ウィキペディアで読んだ。さあ俺のターン、スキル発動しない、ドロー、あぶねーあぶねーあぶねー、何もできんとこやった。こんな取り切れなくどのことめっちゃ喋って全部ボツになるとこだったわ。おおあるね、これはね、レビオニアめっちゃ強いっていう話だねレビオニアめっちゃ強いっていう話あるわ。やばい、めちゃくちゃ破れた。
めちゃくちゃ落ちてるマンじゃないですか。なるほどですね。とりあえずレビ鬼屋さん出しますよね。トリキライナーさんともういらないんで、でこうするじゃないですか。で挨拶してく、レイガーの新挨拶、おはようございます、おはようございます、おはようございます、レイガーの新挨拶、根源流レビオニア、迷惑迷惑、この挨拶迷惑、そこらしい、何貴様なかなかやるじゃねえか。お、SC、ほ、あ、なるほどね、戻していくスタイル、OK、ねえ、まあいいや、こんなそこらしい落とし穴にかかったレビオニアいらないから、レビオニアを破壊しよう。レビオニアとかいうマジでどうでもいいモンスターはバチコリで割っていく。ドカーン、これワンチャン勝てるか、現れろ、勝てねえか、でも俺だとワンキル取れねえな。こうしてこうでしょ、現れろ、ワンキル取れない問題発生するんだこれ。まあでも太鼓が2枚落ちてるしな、声がめちゃくちゃ出てくるからな、なんとかなると思うわ。あ、カオスソーサー落ちた、やばい。でもまあ言うて、もう1枚入ってるんで大丈夫です。はい、だからね、これね、カオスソーサラ1枚にするか2枚にするか問題めちゃくちゃ悩んでて、どうせ落ちるからいらんっていう話もあるけど、なんか引きたい場面あんまないんだよね言っちゃうと引きたい場面あんまないっていう。はい、そしてエンドフェイス、太鼓の白石の効果を発動、太鼓の白石の効果によってブルーアイツ、うわーい、とったらこの特殊召喚、いやこれブルーアイツ2体相当重いぞ、たまいて、これハーピーって3000打点は出ないんで、そんな簡単には。結構これ重いと思うわ、この盤面めちゃくちゃ強くね、これ。まあちょっと速筋墓地いったけど、まあ1枚もう1枚あるんで、しかもなんか2400っていう、ちょうど次のターンスキル発動できるんでワンチャンありますね。いや2枚入れとってよかった。これ2枚入れとくか1枚入れるかすげえむずいんだよね、このデッキ。はい、ハビマイです、羽休めもいいです。さあ羽休めの効果使えるんでしょうか。ツードロー別にしてもいいし、エヴァリーだけもしもいいよ。聖眼が2枚あればもう何でもいい。聖眼2枚を処理できないから、多分狡猾も使えないし、そこなしでこれ全部処理するのむずいだろう。多分ハーピーの SC 出してきても多分、どっか1体ぐらいしか処理できないですよ。はい、あれでいいです。で2体でシンクロして羽休めして、で羽休めでエヴァリー戻しながら羽休めで、ツードローしてなんか解決打を引くぐらいしか多分やることないんだけど、はいはい、あ、休めですよね。で休めでツードローしながら戻すパターンしかない。でもエヴァリーぐらい戻すしかないでしょこれ、言うて。はい、正眼抜けないっしょ。3000打点ってやっぱ正義だな。スキルドレインくんねえかスキルドレインくんねえか。あ、でもカリバーダメか、カリバー割れるわ、スキルドレインを。チキショー、あのスキル強すぎるな。ねえ、ハッピーオラクル。あ、でもスキルドレインってさ、効果全部あれ発動だっけ、全部永続効果も無効なんだっけ、スキルドレインって。でハーピーオラクル、はい、ハーピーオラクルの効果発動で墓地の何を回収しますか。まあどうでもいいですよ、何回収しても。はいはいはい、いいでしょう。はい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 、3000打点重かった、スキル発動してく強な力、俺は最強の側近カオスソーサラーを取ろう。そしてカオスソーサラーは光と闇のモンスターをゲームから除外することにより手札から特殊召喚ができる。もうルミナさんいらねえ、光と闇のモンスターをゲームから除外し、現れろカオスソーサラー、我が軍門に下れって言うんだ初めて出した、初めて出した。さようならして、さようならして、でレベル8のモンスターが2体でオーバーレターゴゴシクエッシーズ召喚、現れろ、エネアード。そしてエネアードの効果発動、もうな、効果を発動してバトルにも参加できないティメみたいなモンスターはいらねえ、くたばりやがれカオスソーサラ即退場、ドローし即退場、いけライトのアサシン召喚、スキル発動、あ、間違えた、効果発動、なるほど、とりあえずホワイトオブエーシェントの炎も発動し、オルタナティビを開始、いくぜバトルフェイズ、バトル食らえおらこれカオス操作な引いた意味あんまない気がするんだけど、さあお相手の方、心の闇こそが
闇遊戯さんですか。あなたも心の闇が結構深いと言われてますよね。悪いとね闇深、ああそうですね、オッケー、闇深選手権みたいになってますよね。ちなみにこの時は事故ってるんでマジで終わりです。ほとんどデッキトップライトロード引けなかった場合終わりです。このデッキさ、このデッキマジでライトロードギミック魔法カードなんか発動できないとマジで弱いんだけど、トリキライナーでお茶2個つくらいしかやることないから。トリキライナーはちなみに何の効果も受けないんで、一応ここで出せれば強いんですけどね。結構あの戦闘で破壊するしかないから、まあ受けないっていうことで効果を上の今の騎士が嫌の。あぶねえ、一応動ける。とりあえず先発動しよう。発動してルミナス捨てながら2枚送りの強っ挨拶よ。これがね、令和流新挨拶ですよ。局所的ハリケーンがなくなった今、挨拶は何かって言われるとやっぱねレビオになりますね。はい、やっぱ なんだかんだレビオにはなります。はい、光る闇のモンスターをゲームから除外し現れろ、根源流レビオニア。おはようございます。おはようございます。それは読んでる。何？OK。まあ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 、レビオニアは破壊してくれ。レビオニア破壊されて、お前のカードを選んで2枚破壊させてもらうぜ。バチョーン。セットエンド。見せて。あのガイアだとセットしない方が良かったですか？ガイアだとセットしない方が良かったですか？あのそうじゃねえか。はい、お前2枚入ってんの？ずるいだろそれ。おふざけんなよ。まあでも確かに走破するガイアを1枚破壊されたり除外されたりすると結構相手何もできないことあるんで、2枚入れる人はいるかもしれないけどね。いやでも2枚入ってんのが魔導騎士ガイア。うわめ強え、強えんだけど。マジかよ、マジスカロックンロールだわ。強え、やべえ、負けるこれ。もう知らないから3000だもんな。3000だわ、知らん。魔導騎士ガイア召喚効果極炎で、極炎からの融合して、いやーちょっときついなそれ。5200か。でもクリボール使えないしな、クリボール使えないんですよね、クリボール使えない、やばいね。まあでも死なないとは思う、多分死なないとは思う。貫通させてきたら死ぬわ。やばいやばい、貫通させてきたら死ぬ。あのそっちはいい、そっちはいい。あぶねえ、天照の竜騎士がいい。あダークフレア出さない、マジ。あそういうこと、ダークフレア、まあ、ワンキル取れないからってこと。なるほどね。モンスター効果発動、とりあえずちょっと白木霊竜出して、白木霊竜でちょっと効果発動をして、こうしとくで、俺のターン、スキル発動は意味がないので、これはレビオニアをするしかない。ブルーアイズ来た、ブルーアイズ来た、ブルーアイズ変身して、ブルーアイズ変身して、レビオニア、いやーそれでもワンキュー取れないしな、どうせチェーンされるから。これクリボール多分これ投げるぞ、これ次、これ多分これ分かった、これこうでしょ、これこうして、で次のターンダークフレア出してきてぶん殴ってくるから、これもう今出せないですからね。あでもあれか、あのガイソル出されたら負けか。待てよ、いやでもクリボール投げて、いや多分ね、まだ知らない、大丈夫大丈夫、あの作戦合ってる。だからこれガイアソルジャーってもう一応殴ってきてクリボール投げれるんで、走破するガイアもうないから、だからクリボール投げて横にして、で、まあ、それはダークレアはいいわ、ダークレアはいい。でここでガイソル出てきて横にだけ殴られても3000だから知らないから、大丈夫、回せろ、俺の作戦は合っている。クリボール、よしいいぞ。これで光る闇のモンスターがなんと墓地に3体揃った、いける。これでまた挨拶できるぞ、今度はこんにちはだな、おはようございます。さっき来たからスキル発動をしとく必要ないな。でトリキライナーも来た、なるほど、トリキライナーも来た。光闇除外するしかねえ、光闇除外するしかねえ。で効果で霊竜対象取ってきたら聖眼に変わればいいから、挨拶先していいよな、これ先挨拶だな、
こうですね。カルテムのモンスターをゲームから除外して、ぼっちひょいひょいからの、こんにちは、こんにちは、これ、俺カオスソーサラじゃなくて、レビオニア活躍しすぎなんだけど、レビオニアゲーじゃん。まあ、しょうがないですけどね、レビオニアゲーなのは。あまりにも。で、相手って何なんだろうね。ガイアソルジャーだったとしても、これ出せないから、もうガイアソルジャーは。で、ダーククリアも破壊してくで、これでぶん殴ってく2500ダイレクト !OK! ラン終了。さあ、走破するガイア2枚となかったらきついだろう。闇遊戯さんよ。このカードをセット。ああ、カードをセット。ほう、なるほど。どうせ聖杯がないからだろ。これスキル発動していいんじゃね。これはスキル発動していいでしょ。やっとやっと引くパターン。あ、なるほど。ですね、じゃあね、これね、強引に切り取りに行く作戦でいきましょう。こうするじゃないですか。で、こうしてね、墓地の光手に除外するんですよ。これでこれでどうよ。カオスソーサラの意味ある。これこのスキル救えてんのか。本当にサイクロン草、サイクロン草聖杯。残念でし、悔しいでしょうね。だがしかし、まるで全然僕に勝つにはほど遠いわね。さあ、お相手の方、運命はすでに消しているだろう。この対戦ってなかったですよね。この対面なかったですよね、アニメで。結構熱いですね、これね。ありえない場面。おい、ふざけんな。おい、あ、強すぎるだろ。カップ、ハンギオンマッハ、どういうこと。ハンギオンマッハ、大金星、よくわからんカード使うな。1から12までの任意のレベルを宣言したとできる。お互いのプレイヤーはそれぞれコイント数1回行う。ちょ、何これ、はっ。で、1回1から12まで宣言したはずだ。お互いのプレイヤーはそれぞれコイント数1回行い、どちらも裏が出た場合、自分フィード上の全てのモンスターのレベルは宣言したレベルになる。どちらも裏が出た場合は、自分は宣言したレベルのかける500はライフ失う。なるほど。え、やばいんだけど。ちょっと待って、え、それやばくない。もうレベル上昇ハンガーマッハじゃん。あー、除外される。ちょっとやばい。マクロコスモスできた。やばすぎる、やばすぎる、やばすぎる。しかもあのモンスターはレベル、自身のレベルより低いレベルを持つモンスターの効果を受けない。もしかしてこれは積んだってやつでは。ちょっと連携、遠距離発動機の草、遠距離発動機の草、遠距離発動機の笑い。ライトロード様、ルミナスを墓地のフリー、ライトロードメイテルミネリバを特殊化、強引に展開していくぜ。そしてレベル3のトワイライトロードルミナスにレベル3のミネリバをチューニング。現れろコーラルドラゴン。現れろ。そしてコーラルドラゴンのモンスター効果発動。手札を一枚墓地に送ると相手のモンスターを破壊できるはずだ。基本的には破壊できるはず。ただしあのモンスターは何の効果も受けない。ちょっと待ってくれ。なんて言っちゃうんだ、なんだこの天才ギミック。ふざけんなし、やばすぎる。レベル上昇ハンガーマッハ爆弾。だからあれだね、あの絶対運命力で、コイントスを1回表でできるから自分は。だから俺が表を出せればもうハンゴンマッハレベル上昇してることになるんだ。つまりだから俺が今裏出さなかったら負けだったと思うね。クリーボールも投げらんないで笑う。久しぶりに怖くなったな。パクります。